現在、ダルビッシュ有選手や大谷翔平選手がメジャーで躍動しているように、これまで多くの選手が海を渡り、日本人選手の歴史を築いてきました。今回は、日本人選手によるメジャー挑戦の歴史を紹介します。村上雅則。最初に紹介するのは、日本人初のメジャーリーガー、村上雅則選手です。村上選手は南海でプレーしていたプロ2年目の1964年3月、野球留学で派遣されると、そこで好成績を残し、そのままサンフランシスコジャイアンツへ入団。9月に中継ぎ投手としてメジャーデビューを果たします。翌1965年にも45試合に登板し、4勝1敗8セーブ、防御率 3.75 の成績を上げ、翌年の契約も更新される予定でした。しかし、村上選手の保有権をめぐり、南海とジャイアンツが対立。最終的には南海復帰を決めたため、村上選手のメジャー挑戦は2年で終わります。村上選手帰国後はメジャー挑戦の歴史が停滞。ミスタープロ野球長嶋茂雄選手や三冠王を3回獲得した落合博満選手など、メジャーからオファーのあった選手やメジャー挑戦を画策した選手もいる一方、移籍は実現せず、国内でプレーし国内で引退するのが当たり前でした。しかし、村上選手のメジャーデビューから空くこと30年、メジャー挑戦のパイオニアと呼ばれる男が海を渡ります。野茂英雄。史上最多の8球団競合の末、近鉄に入団した野茂英雄選手は、1990年、ルーキーながら投手4冠、ベストナイン、沢村賞、シーズン MVP に輝くなど、タイトル、表彰を総なめする活躍を見せます。その後もトルネード投法から繰り出す速球とフォークを武器に、4年連続最多勝と最多奪三振に輝くなど、球界を代表する選手になりました。一方で、待遇や調整法をめぐっては球団、首脳陣と対立。両者の溝は埋まらず、入団からわずか5年後の1994年オフに任意引退としてメジャーに挑戦しました。メジャー移籍後はパイオニアにふさわしい大活躍を見せます。メジャー1年目の1995年6月に初勝利を挙げると、球団新人として史上最多の16奪三振、日本人メジャーリーガー史上初の完封勝利、最終的にはリーグ2位の防御率 2.54、236奪三振を記録し、新人王と最多奪三振のタイトルを獲得しました。その後も快進撃は止まらず、2度のノーヒットノーランを記録するなど、メジャーでの12年間で2桁勝利を7回、通算123勝、1918個の三振を奪いました。この野茂選手の活躍をきっかけに、日本人選手のメジャー移籍が活発化。1997年に長谷川重俊選手が金銭トレード、伊良部秀樹選手が三角トレードと、今とは異なる方法でメジャーへ移籍します。これらの移籍に対してメジャー側からは獲得機会均等の声が上がり、ポスティングシステムが導入されるわけです。さらに1998年の吉井正人選手を皮切りに、翌1999年には木田正夫選手、2000年には佐々木主浩選手と FA による投手のメジャー移籍が活発化します。そして迎えた2001年、ついに日本人野手として初めてメジャーに挑戦する選手が現れます。イチロー。ポスティングシステムによる移籍1号かつ初めてメジャーに挑戦した日本人野手がイチロー選手です。 NPB 時代は史上初のシーズン200本安打、7年連続首位打者と圧倒的な成績を残しましたが、挑戦時は良くても打率3割、あの細い体では通用しないなどと否定的な意見が多く見られました。しかし、そんな予想を覆す大活躍を見せたのは皆さんがご存知の通りです。打率3割、シーズン200本安打を10年連続で記録し、メジャー通算打率3割1分1厘、通算ヒット数は3089本で野球殿堂入り確実と言われるほどの成績を残しました。また同じ年にニューヨークメッツへ FA 移籍した新庄剛志選手も、強肩と意外性のある打撃を武器にメジャーで躍動。こうして投手野手ともに日本人選手の評価が上昇し、2000年代には多くの選手がメジャーへ挑戦する時代へと変わります。しかし、 NPB 時代と同様の輝きを見せた選手はそう多くありませんでした。大航海時代。2003年、松井秀喜選手がメジャーに挑戦します。 NPB 最終年は打率3割3分4厘、ホームラン50本、107打点と長距離砲として申し分のない成績を残しましたが、メジャー1年目は苦戦。
特に30本は打てると期待されていたホームラン数が16本にとどまり、日本中にショックを与えました。翌2004年はホームラン31本をマークし、2009年にはワールドシリーズ MVP を獲得するなど活躍を見せましたが、 NPB 時代と比較すると見劣りするのが現実でした。また内野手は松井秀喜選手以上に苦労します。例えば松井和夫選手です。松井和夫選手は NPB 時代、盗塁王を3回、打率3割を7回、ホームラン30本を2回、ゴールデングラブ賞には4度輝くなど、走、攻、守、3拍子揃ったプレーで歴代最高の賞とも評されました。当然大活躍が期待されましたが、メジャー1年目の2004年は打率2割7分2厘、ホームラン7本、14盗塁と物足りない成績に終わります。翌2005年にはセカンドにコンバート、怪我にも苦しみ、メジャー7年間で規定打席に到達したのは2回のみでした。また内野手の場合、メジャー特有のダブルプレー阻止を狙った過激なスライディングによる怪我で離脱する選手も続出し、2009年に岩村明憲選手、2011年には西岡剛選手が戦線離脱、その後の選手生命に大きな影響を与えました。唯一2005年ホワイトソックスのワールドシリーズ制覇に貢献し、翌2006年に打率2割8分1厘、ホームラン18本、67打点をマークした井口忠人選手、キャッチャーとしてメジャーに挑戦し、ホームラン18本を記録した城島健司選手が成功と呼ばれている程度です。そしてピッチャーも明暗が大きく分かれました。まずは平成の怪物と呼ばれ、NPB 時代に最多勝3回、最優秀防御率2回、最多奪三振を4回獲得した松坂大輔選手。ポスティングにかけられた際は約60億が西武に支払われるなど活躍が期待されました。メジャー1年目の2007年こそ204回と3分の2を投げて15勝201奪三振。翌2008年も18勝、防御率 2.90 の成績を残しますが、投球イニングは167回と3分の2にとどまり、早くも暗雲が立ち込めます。そして翌2009年に右肩疲労、2010年は背中と首の張り、2011年は右肘の張りからトミー・ジョン手術を行うなど故障が増え、かつての輝きを取り戻すことなく帰国しました。また2003年に沢村賞を獲得するなど阪神のエースとして活躍し、2006年に約30億円の譲渡金で移籍した井川慶選手も大苦戦。2007年に14試合に登板、2008年に2試合に登板した後は3年間のマイナー生活、ヤンキース史上最大の契約失敗として今なお語り継がれています。一方で黒田博樹選手や上原浩二選手はメジャーで成功します。2007年オフに FA 宣言し、ロサンゼルスドジャースと契約した黒田選手はメジャー7年間で6度規定投球回に到達、200イニングを終え3回、防御率は毎年3点台と安定感を披露しました。またメジャー最終年となった2014年も11勝9敗、199イニングを投げ、防御率 3.71 をマークしており、メジャー複数球団からのオファーを断って広島に復帰しました。2008年オフに巨人からボルチモアオリオールズに移籍した上原選手は2010年リリーフ転向以降大活躍を見せます。特に2013年は73試合に登板、すべてリリーフ登板ながら101奪三振を記録し、防御率も 1.09 と抜群の安定感でチームのワールドシリーズ制覇に貢献しました。このようにメジャーで輝く選手となかなか輝けない選手がいる一方で、斉藤隆選手のように36歳でメジャーに挑戦する選手もいます。斉藤選手はメジャーで通算338試合に登板、さらに37歳で自己最速の159キロをマークするなど、ピッチャーはマウンドやボール、環境への適応力が必要という考えが一般的になりました。こうして野手のメジャー挑戦は稀になり、一流投手ばかりがメジャーを目指す時代へと変化します。2010年代に入り、パリーグで活躍した球界のエース2人がメジャーに挑戦します。2011年オフにテキサスレンジャーズへ移籍したダルビッシュ有選手は NPB 時代に史上初の5年連続防御率1点台を記録するなど、圧倒的な実力を誇りました。メジャー移籍時は、僕は相手打者に強い気持ちで向かっていくのが好き、その相手に試合前から打てないよとか投げないでと言われ、フェアな対戦をしていないんじゃないかと思った、純粋にすごい勝負がしたかったと心境を語っています。
メジャー1年目の2012年に16勝9敗、防御率 3.90 を記録する活躍を見せると、2013年に最多奪三振のタイトルを獲得し、サイ・ヤング賞投票で2位に入る。2020年には最多勝利のタイトルを獲得し、再びサイ・ヤング賞投票で2位に入るなど、長きにわたり活躍。2021年までにメジャー通算79勝、防御率 3.56 と、現在でもメジャーの一線級で躍動しています。またマー君こと田中将大選手は2013年オフにニューヨークヤンキースへ移籍、 NPB 時代には沢村賞を2度獲得、2013年に24勝0敗1セーブ、防御率 1.27 を記録するなど、素晴らしい成績を収めています。そしてメジャーの地でも NPB 時代同様、安定感抜群の投球を披露。メジャー7年間で2桁勝利6回、通算78勝、防御率 3.74 と輝きを放ちました。他にも岩隈久志選手や前田健太選手など、過去の沢村賞受賞者が活躍を見せ、日本人投手のレベルの高さを証明します。一方でこの時期の日本人野手はメジャー球団からの評価が低く、 NPB で打率3割を6回マークし、首位打者を3回獲得した青木宣親選手でさえ入団テストを課されるほどでした。青木選手はメジャー6年間で通算打率2割8分5厘、774安打と奮闘しましたが、メジャー7球団を渡り歩いたり、シーズン打率3割を一度も記録できなかったりと、絶対的な存在にはなれませんでした。このように野手が引き続きメジャーで苦労する中、2017年オフに移籍した大谷翔平選手が常識を覆す活躍を見せます。大谷翔平、2014年に NPB 史上初の2桁勝利2桁ホームラン、2016年にはピッチャーと指名打者の両部門でベストナインを獲得するなど、投手と野手の両方をこなす二刀流選手として活躍。2017年オフに移籍したロサンゼルスエンゼルスでも旋風を巻き起こします。1年目の2018年に野手として打率2割8分5厘、ホームラン22本、61打点10盗塁、投手として10試合に先発し4勝2敗、防御率 3.31 と才能の片鱗を見せると、2021年に大活躍。野手として打率2割5分7厘、ホームラン46本、100打点26盗塁、投手として23試合に先発し9勝2敗、防御率 3.18 の成績をマークし、約100年前に活躍した伝説の選手ベーブ・ルースの再来とまで言われました。大谷選手の活躍で日本人野手に希望が見えましたが、2020年オフに移籍した秋山翔吾選手と筒香嘉智選手は期待通りの成績を残せず、2021年オフに移籍した鈴木誠也選手も苦戦を強いられています。ただ投手に関しては依然として日本人選手の評価が高く、現在 NPB で活躍している山本由伸選手や佐々木朗希選手の動向にはメジャーも注目しています。今後どのような選手がメジャーで躍動するのか注目していきたいところです。というわけで今回は日本人選手のメジャー挑戦史を紹介しました。他にもあなたの印象に残っているメジャーに挑戦した選手がいましたら、ぜひコメント欄で教えてください。本日はご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。それでは。